あとはお願いしないで200や。済みそうだ。懲りないね、ほんと。ファーストクローズ、ディバイド。こちらボタルスライド。したけど、こちらほらよ。ボタルスライまだまだだよ。これでドボタルスライド。危ない。こちらよっと。ここにもかかって。幕下のピッああ、どう料理しよう。めっちゃ切りだ。まだまだどうだ。ボタルスライド。やめてよ。俺ボタルスライドシミュレーション。ああ、抜けてきた。かわせるかい。これでそりゃ痛いよ。どう料理しよう。めっちゃ切りだ。ボタルスライド。ボタルスライド。ここ危ない。よけんなよおい。そりゃ痛いよ。面白くなってきた。どう料理しよう。切り刻んであげる。この辺にそれで終わりだ。どう料理しよう。めっちゃ切りだ。あらよ。これでここにもまるでダメだ。運が悪い。セカンドクローズ、リバイド。危ないし。この辺にこの辺にチャンス。これで無駄無駄。危ない。はっ片穴開けてあそりゃ行くよ。合わせるかい。危ない。悪のしな。切り刻んでそりゃやるじゃねえか。おーいサードクローズディバイド。完璧だね。全身が痛い。いくよ。これでそりゃ痛いよ。まだまだだ。ここまでボタルスライド。これでボタルスライド。そりゃ防げる。ボタルスライドしか。あらよ。ここにもよっと。ほらほらよっそりゃよっみじん切りがいいからめっちゃ切りだ。目障りだよ。ああどう料理しよう。めっちゃ切りだ。みじん切りがいいからどう料理しこの流れにこれでそれほら面白い。あらよ。はっ無駄無駄。守る全力で切る。やめてよ。あらよ。行くよ。そりゃ防げる。ボタルスライド。ここにも行くよ。これでそうよっとブレイクダウン。強すぎる。みんなゴリゴリ。悪いな。あとはお願い時間終わらせ200ようや。か。やこんばんは。ファーストクローズディバイド。焦らないの。よっみじん切りがいいからやめ。ボタルスライド。やめてよ。やめてよ。これでよっ料理しよう。めっちゃ切りだ。惜しかったな。面白くなってきた。わがまま行くよ。やめてよ。はっ考えなよ。
白くなってきた。どう罠なんだ。ちゃうよ。どう行くよ。穴開けてあげる。どうそらチャンスだ。やるじゃねえか。おーいセカンドクローズディバイド。大谷スライド。味わいなよ。大谷スライド。風穴開けてあげほらどうりょここにもいくしよやだよ下だね危ないそれどうだい面白い。これでそれ防げるこれでこの辺にあんまり手間かけさせないでよ面白い。それあらよこれつだぜ。やめそいつはどうかね行くよ大谷スライド。ちゃんとだね風穴開けてあげるよブロックダウン勝ったぜ。みんなこの人すごい雑魚だよサービス手短に終わらせようか。やこんばんはファーストクローズディバイドそれでやばっどうだいほらほらよっとした時からこれでチャンそれどう料理しよう切り刻んであげるねこれでどうだい行くよそうあらよ行くよどうそらどう料理しおこいさいそらちゃんこれつだぜ。面白くなる。ああ仕掛けておこうかなああ危ないはっ味わいなよ大谷スライド。それよりやるじゃねえか。この程度じゃ終わらないセカンドクローズディバイド焦らないのそれそうどう料理しよう切り刻んであげちゃうこれつだぜ。よっと仕込んでおこう今の方向だ。目障りだよああどう料理この辺に焦りが出てる。ああどう料理しよう逃げ場なんてどうみじん切り仕込んでおこう面白くなってきた。やだよ危ないだよチャンスじっとそりゃどう料理しよう切り刻んでやめそれだあれみんな弱いなヤクヤもろいな爪でこづいただけで簡単に穴が開いちゃうなんて